ありがとう。お邪魔します。ひどいね。全部燃やされて。強くなれない。リングと同じです。使い手がいなければ、私一人では何も。伊賀の情報を甲賀に流すんだよ。一時くんのお母さんが亡くなったのも私のせいなんだよ。伊賀の里がめちゃめちゃにされたことも。私が甲賀に。それで私は結局みんなを裏切って傷つけて、私はそう信じています。今まで嘘ついて裏切ってごめんなさいって、そう伝えてもらえますか。その鳥で甲賀に情報を流してたことか。本当の裏切り者は別にいる。ただお前が伊賀を追い詰める原因の一つを作ったことは事実だ。それでチャラだ。